3D プリンターを昨年9月に購入して気がつけばもう5ヶ月。今日は買って本当に良かった道具3選をお届けします。まず1つ目はリーマー。これ本当に神アイテムです。プレートとの接着面がビリビリになった部分やサポートを外した後のバリ、これを削るだけで一気に滑らかになります。私が買ったものは替え刃付き、大小サイズがあって便利です。刃がくるくる回るので曲線にもフィット。そしてポイントは思い切って使うこと。直線はスッと一気に、曲線は軽くなぞるように、穴の中のバリ取りにも最高です。2つ目は100均のデザインナイフです。ダイソーで購入しました。100均なのに切れ味抜群。刃が細くて長いので細かい部分のカットや微調整に大活躍です。そして3つ目はミートガン。最初バリやザラつきをどうしたらいいかわからなかった時、フォロワーさんに教えてもらって購入しました。これ必需品です。余分なバリを熱で整えて、さらに表面がツヤっと仕上がる。仕上がりレベルが一段上がります。過去にヒートガンについては投稿していますので、そちらも参考にしてみてください。この3つがあるだけで作業効率も完成度も確実に変わります。これから 3D プリンターを始める方、すでに持っている方もぜひ参考にしてみてくださいね。そして皆さんのおすすめのツールもぜひコメントで教えていただけたら嬉しいです。いつも見ていただきありがとうございます。